梅雨の時期入ってきますよ。サンシャインのサボさん、どうもサンシャインのサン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 です。よろしくお願いします。さあさあ、久しぶりのサンサンさんでございます。そうですね、5月も終盤ですよ。なかなか3週間ぶりですか。3週間ぶりぐらいですかね。やっぱ3週間前に酷使しましたけど、ね、休めるのに時間かかりました。やっぱりちょっと顔もね、もうだいぶ溶けてましたから。疲れもというか、前回からね、ちょっとした、ね、なんていうんですかね、もう一本で行こうってね、決めたものがあるんですけども、はい、謎なので行こうってはい、はい、ずっとね、サンさん見てくれた方には、こう、裏切り行為。裏切りではないけど、まあ、どういう気持ちで見ていいか分かりませんけども、この坂田君が、なぞなぞ王になるということで、本当にね、吉本一の。吉本一。うん。いないですからね。クイズ王、雑学王いますけど、なぞなぞ王はいないですから、ね。いないですからね。はい。この長い100周年ですか、吉本、はい、100年物語あって、はい、吉本100年の中でね、なぞなぞ王はいないんですよ。なぜいないか、はい、需要がないから。いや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 、そうなんです。あるから、だから作っていきます、需要も。もちろんそうだね、いるよ。そこらも含めてこう広げていけたらなと。まあもちろん普通の回もやりますよ。ただ今ちょっと、はい、いろいろね、試行錯誤して、はい、今大人たちと戦ってますから今のせめぎ合いしてますから。まあまあそうです、いろいろありますから、まあ、僕が大人だったらね、突っ張れますね。なぞなぞやりたいと言いました。ちょっと聞く耳持ってくれてますからね。ポンってやりますけど、まあ、今後はちょっと行ってみましょうかなと思います。今何人ぐらい見てます？今、ツイキャス1人。あ、ツイキャス1人、ありがとうございます。奇跡やな、1人。まあでもあのね、本当に勝手に3週間ぐらい休んで、いや本当に15分ぐらい前にやりますって言って、それはいないですよ、皆さん。お二人になった。ありがとうございます。ユーストもサンサンさんです。すみません、本当にね、なんか。ユーストは？ユーストちょっとわかんない。全然でも、見てください。はい、ゆっくり。変わることはないんでね。はい。僕らは。もう1年、2年。3年目ですか。3年目ですか。サンサンさん始まって1。もうだから1年、丸2年。2年、丸2年。まあでもゆっくりね、卒業してすぐ始まったでしょ。ああ、そうか、もう2年や。2年。あのワクワクしていたね、次回は心躍っていたあの2年だっけ、ギラギラした浮き足立ってたよ、季節多すぎ。のぶきはちょっと尖った時もあったかな。ちょっとどころじゃないですよ。今もでしょうけど。いやいや、それはいろいろありましたよ、ほんと。ありがとうしか言わない。ありがとう言ってますか？ありがとうしか言わなくなって。最近？本当ですか？いやいや、疑うだろう。言ってますから、ちゃんと。というわけで、今日もサンサンさん、なぞなぞやっていきたいと思います。大丈夫ですか？はい、大丈夫です。あ、もうすぐ行ける。はい、行けますね。いろいろと出てますし、僕も3週間で、まあ、私、いろいろ脳を使ってますから、3週間で、本当に今日はね、この謎の企画のために謎々の本2冊買ってきてますからね。あ、なるほど。しっかりこの、これ多分足して1000台ぐらいあるんで、今。ああ、1000問に答えるまで帰れません。おやじ足りんやれる。2万でいきます。じゃあ、もう早速出してっていいですか？制限時間は？お客さんもよかったら。3分。この間は3分。3分。皆さんもよかったらね、ぜひ。3分です。3分。3分。なぞなぞクラブで。そうですね。お客さん、見てる方も一緒にぜひこうコメントで答えてくれたら。この間はね、スナイパー。何ですか？なんか、スナイパーかもしれない。アイスナイパーか。まあ、いましたけども、もう多分今日は現れない。いや、来てくれた。温泉になりそうな気がしますけどね。え、ユーストは何人か。ユーストね、ちょっとね、わかんない。あ、見れない。見れない。いや、まあ、3000人ぐらい見てる程度に行きます。それは。まあ、それは行きますよ、それは。うん、じゃあ、早速、
謎々出しちゃっていいですか。はい、しますください。はい、じゃあいきます。早く食べたい。謎々早く欲しいのか、謎が。はい、欲しい。なにこれ。まあまあまあ、最初やから、ね、ちょっと最初やからやっぱちょっと緊張してるというか。まあありますよ。じゃあまあまあ、まあ、簡単なところからいきますか、ね。じゃあ問題です。カキはカキでも暑がりのカキってなんだ。カキはカキでも暑がりのカキってなんだ。それでいきます。よーい、スタート。カキってなんすか、そのカタカナのカキ。そういうのはヒントなく、カキはカキでも暑がりのカキってなーに。こっちは分かった。あ、分かりました。はい、はい、それでは正解お願いします。汗っかき。正解、25秒です。おー、早い。まあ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 、まあ、いいペースですよ。まあ最初はこんな感じですよ。なるほど、すごい感じになったね。もうギア入りました。いくらでも食べれるか。俺分かったって消化器だと思った。真逆真逆。まあまあ大丈夫ですよ、謎のキングいますから。やっぱ浅いですか。もっと深く浅いの。深く。いや暑いから、火事で暑いから火消すみたいな。それはまあクイズ。それは謎のキング。ごめんなさい。そこまで考えちゃったらクイズ。はい、いきますよ。じゃあ次の話題。いきます。顔から湯気が出ているよ。どこから出てきているのかな。顔から湯気が出ているよ。お、眉毛。お、正解。お、早い。早い。マスター。1秒弱です。おい、マジこれ退屈じゃない。腹立つわ。うならせたいのこいつマジで。背もたれちょっとつけます。そんな感じだったら前かがみにさせてよ俺は。ちなみに11です。11? 2名いますね。ありがとうございます。前回カタールわからなかった。大人たちはね、こんな夜、本社にわざわざ吉本本社ですよ、ね、ここはね、抑えて謎々をする。狂気です。これを見ているあなたたちも狂気です。流し部屋としても大丈夫です。これから需要がどんどん増えてきます。これ楽しみにしてもらえるようにやっていきましょう。さあ続いてのラスマスでいきます。教室でいつも風邪をひいているのは何。教室でいつも風邪をひいているのは何。それではお考えください。よーい、スタート。教室でいつも風邪をひいているのものはない。ここもここも。あらら、さっきまでの勢いがある。3分です。もう一度お題を。教室でいつも風邪をひいているのは何。教室でいつも風邪をひいているのは何。30秒経過した。風邪をひいているのは何。謎々ですよ、しっかり柔軟に考えてから。柔軟に。教室でいつも風邪をひいているのはいろいろありますからね。この何やそれパターンもありますし、ガテンがキュッてなる。この風をもじるのかな。一分。やっぱまだ頭で謎々してると思いますね。まだハートで謎々してない。まだこう自分のものになってない謎々が取り込まないと謎々をね。なんか数ですかね、こういうもの。分かったらコメントください。本棚。違います。なぜ本棚と。本だなぁ。お前はそういうこと聞いてないよ。分かった人はいない。チョーク。ここにもいない。いや、分かんねえなぁ。チョーク。何よ、真っ赤。最初のひらめきで見つ。いや、そうだよ。俺もこの間も言えたけど、やっぱ最初で、そうそう。曲がり角を間違えたのダメだけど。
ここ曲がっとかんとどんどん行ってしまう、うん、教室でいつも風を引いて2分は2分、ね、あと1分教室でいつも風を引いているものは何風でも考え方的にはさっきのが近いかな的な風邪をひいているのはね。これ何やこれパターンじゃないですか。もしかして。さあ時間が刻々と過ぎております。あと30秒。あ、30秒。風邪をひいているのはない。3問目ですよこれ。風邪をひいているのはない。教室で風邪をひいているのはない。さあさあさあ。急に。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、どうぞ。チョーク。なぜ？チョーク。苦しい。残念。残念。残念。正解は席。やっぱり。はい。何やこれパターンですよ。なんそれ。なぞなぞキングはこういうのを受け入れていかんと。席。席です。席をするの席ですよ。席って、椅子と机の概念でしかないから、席って。どこにあるんですか、その席は。教室でしょ？いやいや。教室にあるのは椅子と机。いやもう。てか、席っていうのは概念でしょ？なぞなぞキングが概念。でも先生、椅子に座りなくて、席につけって先生言います。席につけって言いますか？かしい。いやいや、お前は受け入れろや。なぞなぞキング。席。これ、なぞなぞキング。何それ、ちょっと。腹立つわ。でもね、これもしっかりなぞなぞですから。こういうのも答えてこそなぞなぞキング。どこ、ちょ、出版元どこ。やめてください。言わないでください。はい、じゃあ行きましょう。思ってた次4問目か。OK、じゃあこれいこう。ちょっと頭回転ちょっと早くあのぐるぐるするために謎汁謎やな何が言ってるの成分は何だ。はい、じゃあ続いての問題いきます。はい、4問。いつもうなずいてばかりいる人のしている仕事ってなんだ。いつもうなずいてばかりいる人のしている仕事ってなんだ。それではお考えください。よーい、スタート。はい。お、ロハイ。コック。お、正解。そうです。そういうことやんだって。なぞなぞって。席はちょっといかんわ。いやいやいや、手荷物なお前。いや、分かったもんだって。こういうなんかするさえるもん。まだ簡単な方ですから。バドミントンマンだと思いました。5問目です。次5問目か。はい、じゃあ続いての問題いきます。引くと物知りになるものってなんだ。はい、ここ。しょ、おそば。おー、弱弱弱とかじゃない。謎のスライムです。弱すぎる。ゴブリンです。ゴブリン全然食らわんわ。こうもっとですね。もっともっと悩ませて俺も。もっと。じゃあちょっとテイストが変わった謎なぞでいきます。ちょっと長いですかね。いいですね。長くていいから。こうしてます。いきます。オスの三毛猫が一匹いました。さて、この三毛猫がサバ2匹とサンマ5匹。それにアジ5匹をペロリと食べてしまいました。では、この三毛猫は何になったでしょう。オスの三毛猫が1匹いました。この三毛猫がサバ2匹、サンマ5匹、それにアジ5匹をペロリと食べてしまいました。さて、この三毛猫は何になったでしょう。よう、スタート。スタート。三毛猫にサバ2匹、サンマ5匹、アジ5匹。2たす5たす10。三
けねこ。まさかの。うわ、楽しい。算数問題。これ言い切れる、こいつ絶対出らん答え。絶対出せん。多分そういうことじゃないんやな、俺は。柔軟な、ね。引っ掛けが多分含まれてますね。三毛猫でなくていいはず、これは絶対。わ、そして魚はサンマやサバでなくてもいいはず。うるせえ、ね、うるせえ。引っ掛け。わかりねえみたいや。全部。ここはじゃあホワイトボードしちゃいます。勝ち上げられる人だから。ホワイトボード。今時間は？ちなみに1分半まずミケネコはこの場合はミケは関係ない。もうちょいこっちに、こっちに。ミケネコは関係なく、そしてサバが、そんなと床を学ぶ。サバが、お、早く言う。すいません、サバ2匹、サバ2匹、サンマ5匹、サンマ5匹、アジ5匹、アジ5匹。そしてこの後これが何になったか、はい、最悪を考えてますね。コメントは来てない。サバを来てない。12匹食べました。魚を最悪を考えて、今は猫ニュースター3人になりました。お、猫マシです。今夏場でやってます。お腹いっぱい辛い。コメントください。よかったら2ケ2ケ2ケだ。オスの三毛猫が1匹いました。この三毛猫がサバ2匹、サンマ5匹、アジ5匹をペロリと食べてしまいました。さて、この三毛猫は何になったでしょう。あら、でもさっき何なんか見て。でもその前。あと20秒。20秒。三毛が2桁になった。ちょっと、言ったけどな、さっき。思い返してね。あと10秒です。お腹いっぱい。9。正解。あ、改めて正解。正解はお腹いっぱいになったでございます。ちょっと呼んで。これ謎謎ですよね。謎謎じゃないだろそれ。謎謎じゃない。普通になるんだ。単なる食事じゃないですか。そうなんだ。これでもそうなんだ。高橋くんが2時間歩いて、3時間走って、5時間ジャンプしました。どうなった？疲れた？正解。なんだろうね。そういうことやけど。ふざけんなよ。なんだこの問題は。なんだそれ。ちょっと出た。NG 問題。この謎謎を出したら切れられる。リスト作ろう。NG な謎。結局これ職場合コンで学校で盛り上がるなぞなぞ本を俺が最後出すっちゅう。いや、子供番組、子供番組すぐ決まるな、これな。天才テレビ来ますでしょ。天才テレビあんま配信で言わない方がいいじゃないか。そんな話ちょっとポップなカラフルな衣装を用意します。子供にも見てほしいですね。ちょっともうイラついてる。謎汁。謎汁。謎汁。そうやな。何飲んでんのこれ。次、7問目ですね。はい。じゃあどうしようかな。じゃあいきます。はい。長いものがそこを通るとき、きつく締めて、そうよそのままじっとしていてねと頼むのは、あ、長い文章力ない。これ難しいな。文章力ない。まあ、長い、長いものがそこを通るとき、きつく締めて、そうよそのままじっとしていてね、と頼むのは、そうよ、そうよそのままじっとしていてね、と頼むのは何？それでは、よーい、スタート！長いものが、長いものがそこを通るとききつく締めて、そこっていうのは水の底。
ゼア。ああ。長いものがそこを通るときに、そう、静かに。そうよ、そのままじっとしていて、きつく縛るの。きつく締める。ちょっともう一回お願いします。長いものがそこを通るとき、きつく締めて、そうよ、そのままじっとしていてね、と頼むのはない。まあ、あるものですね。あるもの。それを例えてこう、こういう表現にしていくというのがあるのね。結構難しい。言い回しがね。長いものがそこを通るとききつく締める。そう。ホース。違います。1分経過。1分経過。これ急にレベル上げたからこれ。長いものが。長いものがそこを通るとき、はい、きつく締めて、そうよ、そのままじっとして、なんだそれ、なんだそれ、長いものが、長いものそこを通るとき、はい、きつく締め、きつく締め、そういうそのままじっとしていてねと頼むのはチャレンジャーだからもうそういうそのままでも出そうですこのままだと。あ、そうこの感じだと。あ、そうやっぱ視覚的に見ることも大事なんでしょうか。やっぱりそこを取るときにきつく締めて、そうそのままじっとしていて、土の子違いますそうそのままじっとしていてって生き物が、そうそのまま長いものが通る。今からいいの今って方が来てる。うわ、今、え、時間は時間はあと20秒。あと20秒。じゃあ今から見た人もいる。はい。長いものがそこを通るとき、そうよ、きつく締めて、そうよ、そのままじっとしていてね、と頼むものは何？ 5、4、はい、3、2、1、どうぞ！オオサンショウウオ、残念！なんで？いや、違う。正解は、踏切。なるほど。電車が通るとき閉めてじっとしていてねって言うでしょ。はちょっともう一回聞くよね、問題。長いものがそこを通るとき、電車ですね。電車が通るとき、きつく閉めて、きつく閉め、きつくじゃないよ。揺らぐぐらい結構。そこはもう、ガチンじゃないやん。俺ベルト、ベルトコートだ。俺もベルトだと思う、最初。でも通る。ああ、そうか。通るっていうさ、で、きつく締めて、でも通るそのままじっとしていてね、じゃないから、そのままじっとしていてねの意味が分かる、その、まあ、止まる、対人語にしとる意味が、出版社と承知したもんね、ライターで、子供に言うよりも、そこをそのままにしていてね、結局答えれてないのは、もうお題がお題じゃ なってないやつしか答えれてない、うん、あと全部は答えくらい、ちゃんとしたやつは。でも、オオサンショウウオの答えはない、うん、え、見たことない？オオサンショウウオ。いやいや、見たことないですよ。見たことない。見たことない。でも、じゃあ、わからんのかな。え、オオサンショウウオ見たことありますか？あ、だ。え、どこで見たの？え、どこで？江戸川区です。嘘嘘嘘だけねえさ。軽流だよ。まあ、それじゃあ、じゃあ、次もちゃんとした問題。8問目もうこれはもう絶対8問目か、早いよね。階段の真ん中に女の子が一人立っています。さて、この女の子は階段を上がったでしょうか、降りたでしょうか。どうしてそうなるのか理由を
階段の真ん中に、階段の真ん中に女の子が立っています。その女の子は階段を登ったでしょうか、降りたでしょうか。おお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 ガリレオ先生、ワンピース、ワンピースの子が、女の子がワンピース。上に上がってんの？下がってんの？ピリッと系の。そのまま行くと上がってんの？キックザカンクルー。まさかのキックザカンクルー。上がってんの？下がってんの？懐かしいな。ピリッと系、上がって。混じらせくて上がってる。関係人のキックザカンクルー。関係人の途中に逃げていく。上がって、まあ、それはね、何言ってるの？さっきさ、何言ってるの？ラップ、日本語ラップ女の子が階段の真ん中にいます、はい、この人上がっていますか？それもう一回問題言うのか、階段の真ん中に女の子が一人立っています。さて、この女の子は階段を上がったでしょうか、降りたでしょうか。わかる？真ん中に立って一歩。これはわからんかな。いい問題。コメントなし。左にエスカレーターやったら左やったら上がってるってことだな。右やったら階段。階段の。あっ！お、え？うわ！え？お。答えは、はい、下がってます。どうして？下がってこう来てこないと、この子が女の人か男の人か分からないから。さて、スカート入ったら分かるでしょ。いやでも女か男か分からない、やっぱそういう。原宿系男子やから。いやそれが答えやったとして納得いった行く。行くんかい。上から取る可能性もあるしね。違う、時間はどうですか。女の人が階段の真ん中に。謎の謎ですよね。謎の謎。また行く。あと1分。階段の真ん中に立っている。はい、階段の真ん中に女の子は一人。階段の女の子は階段の真ん中に立っている。立ってるか座ってるか。謎なぞですよね、謎なぞ。階段の階段の真ん中に立って、階音のあった日だ。階段の真ん中に立っている。階段の真ん中に女の子が立って、上がってるの下がってる。15秒。残り？うわ。階段。10。9。8。7。6。5。4。3。2。1。どうぞ。上がってる。どうして？この上がってるはテンションが上がっているのもかかっていて、残念。正解は上がっている。もし理由は？もし理由は？理由は一人の女の子。英語で言うとa girl。あ、残念。イエーイ。ちゃんとした名前まで答えられなかった。イエーイ。まあでも日本だし日本人としての誇りがわー、愛国心ゆえに間違えた。うっせーな。うっせー。うっせー。しまったな。これいい問題や。愛するがゆえやから結局俺が国を売らなかったというか、やっぱりやっぱ和食好きやしな。うるせえ。余韻がうるせえな。つくな。これいい問題だよね。いい問題。それなんですか。死ぬかもしれん。これ何の問題？謎じゃん。何が入ってる？三三八なんだよ。死ぬかもしれん。喉何なの？脳がね。ファーってなって。やっぱり上がっちゃう。アガールみたいな。ちょっと、うわっ、うまい。結構さっきから間違えてますからね。そうですね。もう、そういうだいぶちょっと鍛えられたと思うので、ちょっとここで、
挑戦者といいますかね。誰ですか。そういった方が来てくれてます。この人です。お願いします。どうもよろしくお願いします。フレミングの宮本です。よろしくお願いします。お待ちください。なるほどね。いや、なんか謎々をやってるっていうふうにちょっと聞いて、まあ、なんか16個の中でも謎々じゃないですか、僕。まあ、頭がいいと言われてますし。まあまあ、そうよね。まあ、ちょっと、的にこう勉強ができるというか。まあ、俺を差し置いて謎々を、まあ、ちょっとやるのはちょっと腹がゆいというか、腹立たしいということで、ちょっと聞きつけて思ってます。まあでも、まあ確かにお前は、医学だし、医者の免許というね、日本最高の免許持ってますけど、ちょっとやっぱり、結局、頭の回転だから、謎謎っていうのは。まあでも、僕、それで聞いて、それでっていうか、そこで聞いてて、アガールが全然わかりました。ああ、わかってました。ああ、アガール。外国だよ、お前。日本人だよ。聞いてください。謎謎一つで、そんな。欧米人なのに、ざっくり、なんと負けで。俺やったら、ちゃんと、礼儀という、しっかり。外国のこと関係ないし、しっかりとしなくて。まあ、やりましょうか。まあ、普通にちょっと、俺はでも、お前は知らんかもしれんけど、やっぱ頭の回転が良すぎて、リボルバーが。え、もう、なぞなぞ始まってるよ。ってこと今のもなぞなぞ。最後は、なぞなぞになってまうねん。ああ、なるほどね。なぜ先週もなぞなぞやってるの？前回。どんだけ好きなの？いやいや、もう、吉本の位置のなぞなぞ。NHK でなぞなぞの番組持つのが俺ら。そうなのそうなのそうなのなぞなぞ王子になるのが夢やから。そうなのそう。1月からサンシャイン、謎のものに引き入れてきましたから。あんなに2年間いろんな面白い企画を持って、謎のものに引き入れてくれとか。嬉しい、嬉しい。なんか、まあでも謎のものでいこう。なるほど。はい。じゃあどうしようかな。ただただ、ただただ、より強い敵を倒して、あたりで誰もおらなくなったときに、なぞなぞを。っていう、科学的なそういうやつを。バドボンゲル。結局は。宮本さん、こんばんはっていうコメントが。うわ、こんばんは。よろしくお願いします。かわいい。じゃあ、ちょっと難しいのもういいですか。ウォーミングアップ的なことしなくていいですか。あー、じゃあ、ちょっと聞くと物知りになるものってなんだ。用意の用意。坂田。これ坂田さんすぐ答えます。二三秒で答えました。いや1秒で1秒。1秒。そこらへんいいやんか。厳密な。え？シャンパー。だからこういざ。これ場所に来てやると全然何も回らない。そういうのを含めて、テレビを見て、やんややんやいうシフトと一緒やろ。クイズ番組見て、なんで答えれないんで、こんな、いざ、この舞台に立つと、緊張も相まって。そうそうそう。しかも制限時間できるね。3分で。3分。あ、3分ってなっちゃう。聞くと物知りになるのか。聞くと物知り。ただ、なぞなぞの怖いところはね、最初のこの思考回路を誤ると、もう。いや、そうな、最初パニックっぽくなると思う。なんか、最初の30秒大丈夫。最初の角間違えるからね。そうそう。ちゃんと混ざらなかった。そうだね。ずーっと言ってしまう。ちょっとうるさいんだけど。だって、そのままだから。これが普通の雑談だったら俺もすぐ行ける。なぜなら、おしゃべりしながら考えなきゃいけない。そうか。プライベートではないし、守りながら攻めるっていう。
面白い。でもこれまあ謎の入門の入門ぐらいですよ、うん、これ本当4歳児でも分かる。分かる子は分かる子は分かるなんかな東京北地コンクリートジャングルに揉まれて硬くなっちまったんじゃねえの。集中してる医者の集中力ですよ。せっかく医者になったのによ。これこそガイド来るんじゃないですか。後ろもいともだから全然ホワイトボード使ってもらっていいですか。床はまだ来るんじゃないですか。謎のガイドを登場するから。残り1分うわ残り1分うわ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 聞くと物知りになるの。聞くと物知り。おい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 メンバーチェンジしたもん。俺が吐息で飛んでいくぜ。なんかつくわ。お、ひらめいたのか。いや、なんだろう。この答え言った後のリアクションもちょっと気になる。もう30秒前。うわ、うわ、うわ、これ出ない、出ないんじゃないですか。おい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 。うわ、これ、弱いな、こいつ。これはちょっと。じゃあ、謎は得意なはずなんだけどな。頭ダイヤモンドになるんじゃないの。50秒前。うわ、9、8、7、6、5、4、3、2、1、どうぞ。しりとり。残念残念でございます。坂田さん、正解をお願いします。辞書。ああ、なるほどな。いけた。ああ、弱え。ああ、なるほどね、分かった。もう大丈夫。あ、こういう程度ってことか。そうか、そうか。いやいやいや、なぞなぞに強いとかないから。そのままじゃん。じゃあ、ちょっと一回もう一回落とすわ。ちょっと、うん。それ以上に一応のレベルがある。牡蠣は牡蠣でも、厚刈りの牡蠣ってなんか。あ、せっかく。おう。まあまあまあ、でも俺も一部か。まあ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 、あ、なるほどね。こういうことか。こういうことか。ただ、こういうのだけじゃないから。こういうのかと思って、とんでもないところが来たら、もうパニックになる。じゃあ行くよ。行きます。じゃあ2人で行きます。よっしゃ、行こう。恋をしているときに、重く感じるのは体のどこ。恋をしているときに重く感じるのは体のところ。それではお考えください。制限時間3分です。よーい、スタート。恋をすると重くなる体の部分。はい、これもう早答えでいい。2人が3分、はい、もう分かった方が手やってすぐ答えでいい。はい、はい、重い。重い。ハード気持ちいい。へぇ。正解だったらちょっとな。納得いかない。納得いかないな。違います。いや、納得いかないやつも。全然。1たす1は2じゃねえ。そうそう。そうだけど、ここにこう、ギアを入れていくと、本当にわからん。いろいろパターンあるけど、恋をすると、恋をしているときに重く感じるのは体のどこ。恋をしているときになる。落ちてますか皆さん。1分経過。うわ、もう1分。恋をしているときに体のどこになるところ。制限時間あり、はい、今1分。まあだけど今自分が恋している状態に落ちるのが簡単ってことでしょ。まあそう、今僕はアマちゃんの脳年出ないの夢中ですから。かわいいよね。かわいいですね。あ、なんかニュースになってたな、最近。週刊誌的なね。それは、まあ、橋本愛。あ、純広い橋本愛。ちょっと待って。恋をしているときに、何を感じるか、止めたの。時間は44秒。うわ、早いな、時間すぎるの。コメントは今何見てます？4。合計？ん？どっち？
さんです。ユースタさん。残り2分、あ、1分。合計4。今4人見てくれた。なるほど。20人ぐらい見たことが違う。離れました。さあ、終了後に、なぞなぞをやります。狂気授業で。15分前に言ったとしても、今から休憩あります。4人見てくれてます。どうですか今6人。お、声、恋をしているのに。そう、30秒前。30秒前です。恋をしているときに、2人ともこれ。恋をしているときに重くなる体の部分。こっちは、こっちは、うん、子供が見る謎謎声の答えは聞いても分かる。10秒前、8、7、6、5、4、3、2、1、終了。残念。はい、はい、腰なんで辛くて、その子の言葉が入らない。ネットワークが重くなる。じゃあ、ネットワークでいいや。違います。正解は、肩。あー、肩の重い。あ、これは、はい、しまったー。これがいいのはいい。しまったこういう、これが謎なのでございます。でも、両思いでも結婚しとってもこれはこういうあの、恋やし正直かマジでな。片思いだけが恋じゃなくないか。どんどん行きましょう。どんどん行きましょう。これね、あの一節ちょっとね、あの上がってきて、なぞなぞ強い人は大喜利も強いっていう。ちょっと、あ、なるほどね。この間、わけわからん大喜利強いやつにコテンパンに書いたらコメントしてくれて、回答でアマチュア大喜利じゃ有名な人がいる。いきなりスキッペンに参加してボコボコにされてる。基本15秒くらいに全部答えてくるっていう。あ、そいつを引っ張り出さないかな。じゃあいきます。続いての、飲もうとすると笑われてしまうものってなんだ。飲もうとすると笑われてしまうものってなんだ。それでは、再制限時間3分です。よーい、スタート。すると、で、なんとか、泥水。体験なんですね。何してるの。私は笑うことじゃない。何してるの。何してるの。じゃない。じゃない。子供向けの本なんだよね。そうですね。とかも、もう本当はなしやけど、子供向けとかも。なぞなぞ。もう。もう、そういう概念です。なぞなぞ。飲もう。飲もうとすると、笑われてしまうのってなんだ。笑われてしまう。こっちは出てない。また出てない。コメントは来ない。うん、飲もうとする。ちょっと1個答えれんかったらちょっとそれ引きずるよね、謎なのでさっきの答えれんやったらそれも、そのね、謎なごとに考え方も違うから、そうそうそう、どんだけ平常心でこう毎回問題に挑むかっていうのも大事ですよ。まあ、プレーヤー選手も一応飲もうとするの？飲もうとすると笑われてしまう。謎でございます。これがスパイラル入ってますね、この2人。男子、はい、嘘嘘を鵜呑みにして、また。ちょっとコントチックな謎なんだよ。違います。2分経過した。うわ、2分！あと1分。あと1分。飲もうとすると笑われてしまう。じゃあ、今日も。飲もうとすると笑われてしまう。
誰も分かってない。分かんないな。おかしい。うん？もうすると笑われてしまう。カレーしか思う。わかんない。カレーは飲み物。カレーは飲み物って言ったら笑ったんだ。ウガンダさん言うといらないよ。若槻千夏のブログタイトル、そうだけど麻婆豆腐が飲み物です。あ、10秒前9 8 7 6 5 4 3 2 1、終了。はい、勝たず違います。全然わからん。はい、そうだ、違います。正解は薬。薬の薬でございます。ちょっと薬って笑うやつ呼んでこい。言うやん、見たことない。現実世界で薬薬言わんけど、薬薬薬薬薬感はまた呼んでいいじゃん。薬はマジでおらんから。これが謎謎です。そうだな、確かに。ちょっとダメだな。え、今、一問も答えられたの？今、2問焦っかけるだけで、焦っかけるだけで答えます。対決してからは両方やばないから。やば、一瞬じゃ。今、2連続不正解で、いやいや、ちょっと OK。 いや、これね、気合い入れたら絡まるとか、なるほど。正直、そうかそうか。海、なんか、なぞなぞのぬるい液体に溶くんだよ。まあ、そうそう。そんな、前回も言うたそうだよ。そうそう、言うたしたらだって、ほんと。じゃあ、ここで使う。フラッツは限りなくフラッツ。じゃあ、いきます、はい。絶対に負けないウリってどんなウリ？絶対に負けないウリってどんなウリ？それではご観念ください。制限時間3分です。よーい、スタート。まあ、負けないウリ。あ、分かった。お、はい。さあ、皆さん出ました。答え。の答えじゃどうぞ。勝利。正解。おー、はい。早いですよ。いや、今のはずっかけて。いやいや。ちょっと今、不正疑惑。不正ありましたよ。いや、ちょっと新しい人を呼びました。俺が注意をさせてください。まあまあ、その自分の仲間を使い、注意をさらしたマジずるいわ、今。やばいな、こいつ。ちょっともう一回ちょうだいじゃん。とりあえず、みおさんに。いや、もう、1ポイント入ります。これ、先に100ポイント取るまで帰れば、帰れば、帰れば、帰れば。はい、じゃあ、いきます。あ、ちょっと待って。あら、須田さん、ここで。また資格が。また、新たな挑戦者。意外とね、こういうやつが。挑戦者、もう一人来てくれました。なんで、ちゃんと告知してあれすればよかったな。いや、そうだよ。こんな、急遽。急遽ザザッとやってしまったわ。じゃあ、はい、それでは、来てください。二人目の挑戦者です。どうもー、すみません。お邪魔します、サンコさん。いやー、届いてるんでね。久しぶりー。大丈夫ですか、ね、のサンサンさんさ、フラット来て出ること2回目ですよ。たまたま本社とかにいて。そう今日は3週間ぶりにね、やってるんですか。おー、久しぶり。いきなりね、ノリでやってるんですけど。おいよんか、久しぶりすぎてちょっと、ピンとこんかもしれんけど、サンさん、謎々で行くことになったからね。この4月からちょっと謎々で行くこと。え、マジでただひたすら謎々で行くことになった。マジで2年間面白企画いろいろやって、 CM 大賞とかも近いよ。考えあったよ、俺も年末にネタやったりね。意味ない。結構そう。え、マジで2013年はもう謎々、芸能界一の謎々王になるまでだと思う。えこんなんじゃん。学校の休み時間的なノリのやつよ。なんなんなんて。本当だね。なるほど。いや、意外に得意よ。いや、ちょっとね。まあ、学力的にはちょっと低いって言われるけど、相当低いわけよ。けど、それってことは柔軟な考えができるかもしれない。
そうですね。これもウォーミングアップ。ウォーミングアップ。行きましょう。聞くと物知りになるものって何だ。聞くと物知りになるものって何だ。ちなみに、なぞなぞ王子の俺は1秒で答えて、宮本は3秒で答えて。えっ、まあ、俺、第1問だったら俺来たばっかだ。あ、これ毎回試してんの俺。聞くと物知りになるものって何だ。聞くと。もう10秒経ってるよ。それすぐ分かったの。このなぞなぞこいつ知識で分からん可能性ない。いやいや。そういう系でもない。聞くと。物知りになる。30秒で。マジで引くとやろ。3分で。またレベル1ぐらいの謎のことですよ。引くと、文字。鉛筆どう。違います。いや、完全に引くっていう。いや、考えてないっていうよ。物知りから考えてない。設計士でも言わない。線を引く。引くと、聞くと物知りになる。1分経過。フレーミング。ですね。聞くと物知りになる。うわぁ、なんやろな。聞くやろ。そう、聞くで俺すぐ出てきたのトランプなんですよ。なるほど。知識増えるトランプなんかないでしょ。まあな。やろう。それはなぞなぞ。お前のその、今ある知識で、その、凝り固まったら何でしょう、ね、そういうことじゃない。聞くと、物知りになる。柔らかい。それで概念をなくしてくれるのがなぞなぞですね。インドに行かずとも人間が変わりますよ、ね。知るとやろ。聞くとか、物知りになるのか。実は関係あるんでしょ。そういう問題もあるわ。そういう問題もある。なぞなぞによっちゃ2分経過。まだなぞなぞしろっていろいろ質問してしまう。3分経っても答えられんかね。俺もまだそういう時ある。これなぞなぞね、前から言うけど、最初のこの考え方間違えると、なかなか出にかかってるんですよ。ああ、なるほどな。スタートダッシュだな。聞くとやろ。ああ、はいはいはい。あ、辞書。お疲れ様。2分24秒です。結構やるじゃん。飛ばしてたからだって。いや、地図だがどうか俺やってなかったし。なかなか面白いやつが出てきたじゃん。いいかい。もう時間取っても答えるからいいかい。1秒で出てきたのすごいな。すごい。すぐパッと出てきたよな。まあでも今俺と坂田が勝負みたいな感じがあって、俺は一生、そうまあゼロ勝負。まあそれは言い訳するけど。お前が入ってきて、そっちに聞い取られて、その間に答えられたから。まあまあ、まあ、ちょっと一緒だな。連携プレイの可能性ある、お前は。なるほど。いや、ちょっと、じゃあ、これ、フラットにします、こんな。いや、1点、じゃあ、行きます。次に何問とかにする？なんだかんだでもう1時間くらい。じゃあ、5問。あと5問。5問。5問と5ポイント選手。3ポイント選手。3ポイント選手。よし。3ポイント選手。いきます。キレはキレでも買うことができないキレってどんなキレ？キレはキレでも買うことができないキレってどんなキレ？それではお考えください。制限時間3分です。よーい、スタート。早くない？出た。それではお願いします。売り切れ。正解。本領発揮ですよ。うわお。すごいわ。勝利のアレスポースや。勝利のアレスポースだ。俺大谷来ちゃうよ。邪魔されやったらこれやん。わぁ、なるほどなぁ。疑惑出てますよ、邪魔されやったら。普通のクイズも答えれずに、なぞなぞも答えれやから、それはもう、バカや。っていうか、勝利者だけが言うこのバトルですよ。いや、ちょっと、1-1やんね。おぉ、でも、勝ったやん、じゃあ、ランプルで。ちょうだい。はい。じゃあ、いきます。いきます。木がおしゃれをしちゃう日ってどんな日？木がおしゃれをしちゃう日ってどんな日？それではお考えください。制限時間3分です。よーい、スタート！木がおしゃれをしちゃう日ってどんな日？
木がおしゃれ。木で、あの木、はい、文句、はい、この木なんだけど、おしゃれだろ。木がおしゃれをしちゃう木。これ謎々のすごいところ、ほんとね、この切り口かっていう。いやー、なるほどね、そういう系ね。ほんといろいろ切り口なんですね、謎々によって。木がおしゃれをしちゃう木。お手つきとかあんの？いや、ない、ほんと答えれるだけ答えてる。潰していこう。木曜日。違います。はいはい、緑の木。違います。変えたら、な、何今の、なんか、いや、本当におしゃれ。おしゃれ。1分経過。うわ、もう1分。火やろ。あ、そうそう、火がおしゃれになるし。火がおしゃれになる。火、どんな火がな。おしゃれ。おしゃれ。おしゃれ。この顔にいい表情してますね、これみんなが。こっち楽しい。創業ガールズ。よいしょ。絶対違う。どっちからでも考えてほしい。おしゃれ。木から考えてほしい。おしゃれから考えてほしい。木から考えてほしい。火。キャンプファイヤー。違います。キャンプファイヤー。2分。キャンプファイヤー。はい、残り1分。うわ、残り1分。早い。火がおしゃれ。出てくるぞ。自由して出てくる。木がおしゃれ。おしゃれになるわけ。はい、今コメント来てない。一人来てますね。答え言っちゃってもいいよ。あ、ちょっと待って。あ、答えは。ああ。あ、正解。ほぼ正解ですね。ほぼ正解。木がおしゃれになる。実はなんだよ。木がおしゃれになる人が。ああ。まあ正解じゃない。どれ？一番目。チャンリカ。チャンリカ正解。おお。ちょっと木がおしゃれ。5、4、3、2、1、終了。はい、クリスマス。正解。うわ、惜しいな。だってギリギリ。ええー、おたけび。おたけび。おたけび。これはどう判定する？終了なんですか？これ。いやいや、終了後の一発はあのザビって。ザビとザビとザビでしょ。うわ、マジか。あぶね、俺勤労感謝の日と正月と悩んだ。よう出たな、これ時間。正月ちょっと待って、どうなんの？うわ、すごいわ。一週間戻りました。うわ、リーチ。しゃあ、まあでも。いいぞ、俺。幸先しかいない。そうやな、そうやな。幸先だけいいわ。サリーチですよ、坂田さん。ちょうどいいわ。そうそう、切り口が違うな。実話とかじゃないから、ね、チャンリカよく やるやん。チャンリカやるやん。じゃあちょっと冬生まれかな。冬月なんだよ。いやー、いいですね。ちょっと難しいね。あ、そう、難しいよ。とかあんのかい。あります。夕飯のおかずにサンマを焼いていたら、猫が盗んでいきました。はい、この猫はメスでしょうか、オスでしょうか。夕飯のおかずにサンマを焼いていたら、猫が盗んでいきました。この猫はメスでしょうか、オスでしょうか。それではお考えください。制限時間3分です。よーい、スタート。サンマを焼いてたら猫が加えていった。猫が盗んでいきました。盗む。この猫は盗んでしょうか、オスでしょうか。サンマさんも盗んでいきました。ちなみにチャンリカさんはクリスマスイブ生まれだそう。なるほど。なるほどな。昨日チャレンジャーの人。サンマ。
気持ちいいのだと納得する。そうだよ。え？もう一回言うよ、うん。夕飯のおかずにサンマを焼いていたら猫が盗んできました。この猫はメスでしょうかオスでしょうか。理由を教えよう。はい。夕飯が引っかかんのかい。夕飯のおかずにサンマを焼いていたら猫を加えて。オス？お目覚ましじゃない？謎なのですか？ちなみにお魚さん、リーチで。いや、もうさ、1ポイント。4番目は、硬いレースですよ、これは。随分オスの低い展開ですけど。盗む。泥棒猫ですよ。夕方に夕飯のおかずにサンマを焼いていたら猫が盗んでいきました。この猫はメスでしょうかオスでしょうか。ベタはメスだろ。キャッツアイのことベタは謎なぞなぞやな。ベタでベタとかないから。謎なぞなぞ。謎なぞなぞの答えでベタとかない。関西関西してないから想像しやすいのはメス猫でしょ。泥棒猫がバゴケだな。なるほどな。残り40秒。でもいい考え方してます。サンマを。そうでしょう。サンマを夕飯のおかずのサンマを。30秒前。オス。なんで？サンマの卵。あ、イメージ。ホッとした。5、4、3、2、1。終了。さあどうでしょう。出ない。残念。正解はメス。なぜかと言いますと、猫ババしたから。ああなるほど。ババやからやこれ。ババおババって言わない。ババとかヨハンとかおかずとかババはね。さあババ、猫ババのババ。三分まで。猫ババってことだ。あ、猫ババの猫ババしてたんで、ババやから女やと。盗むな。ふざけてるさ。ふざけてるね。これ。でも不思議なもんでね、ちょっと腑に受け入れるね。なるほど。姿勢が違う。前のめりですよ。10年後ボケる。謎。前から突入して結構連チャンでいったよ。56問はそのペースすごいなお前。謎も入ってました。こんなみんなでね、楽しくやったら謎謎ってほんと楽しいけど、めっちゃ楽しい。たった一人でやってるからやべえや。よくわからん最強のやつだ。まあちょっとやろうか。いきます。じゃあよし。歯をプレゼントするとどんな虫に変身する。歯をプレゼントするとどんな虫に変身する。それではお考えください。制限時間3分です。はい、スタート。出た。あげた。正解。よし。謎をやる。お前開いたじゃん。ずっとここに謎を突入してる。うわー、来たよ。
ありがとうございました。一連で終わってほしいよ。単発で騙すくなめでしちゃえよ。やばいやばい。チャミカさんも当たってますね。うわ、あ、いいな。スタートの前から。チャミカすでに謎に入っとる。じゃあ、どんどんいきますよ。よし、来い。いきます。運動場にある車ってどんな車？これは分かった。運動場にある車ってどんな車？あるあるやろ。正解！これは早い！いやー、早いぞ。お前、それ経験あるやつやろ。いやいやいや、経験ないない。経験ないけど、でもなんか聞いたことあるような感じ。経験あるよね。それは人は経験というか。そうだったらないんだけど。ケツ掘るやん。まあいいわ。でもまあこれね、リーチですよ。え、今何リーチ、リーチ、フニュー1ポイント。うん、追いつけるよ、これ全然。全然まだわからない。ねえ。フレディ、謎ゾーンですね。謎ゾーンも今入ってるから。やばい。でも俺入ってない状態でこんだけ強いからな。うせよ、視界の状態で挽回に勝つの、挽回してない状態で、めっちゃ強いから、視界のない状態で。じゃあ、ちょっと簡単かな、いくよ、もうすぐね、簡単なやつか、決まる可能性ある、本当にすぐ決まる可能性ある、これ決まる可能性ある、これ番組終わるから、よかったら、鈴を5回鳴らすと出てくる果物って何ですか、これ簡単でしょ、簡単、簡単、すぎるんだよ。いや、これ多分、宮下勝ちだっすよ。まあ、だけえ、これ、俺を押していっちゃうから。はい、はい、はい。リンゴ。お、正解けよ。まあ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 。まあまあまあ。まあ、ちょっといい感じの、ちょっとちょうだい。まあ、舞台だと思う。そうなんですよ。全員、リーチ。全員リーチだ。オッケー。ちょっと難しい。じゃあ、これ難しいですよ。最終問題ふさわしいやつちょうだい。いきます。はい。長くなると危ない剣って、どこの剣？長くなると危ない剣ってどこの剣？制限時間3分です。お考えください。よーい、スタート！最終問題になるでしょうか、これが。これ正解すれば。長くなると。長くなると危ない剣ってどこの剣？長くなると。あー。この節約だからな、これ。ああ、いいじゃないですか。長くなると。わ、これ出ない可能性あります。あ、本当？あ、いい問題だね。長くなると。長くなると。危ない剣は。県はあの県庁所在地の都道府県の1分経過です。1分経過です。長くなると危ない県ってどこの県？まだコメントは来てないですか？危なくなる。熟考してます。長くなると危なくなるね。長くなる。危険とかじゃないかな。いや、これは違います。あれ？違いますよね。はい、違います。剣はちゃんと。チャンリカさん来ましたね。え？そうなんですよ。長くなると残り1分です。出したいな。あー違います。チャンリカ違います。長くなると危なくなるか。うわこれ出ないのか。30秒前。さあ。長くなると危なくなる剣。
長くなる。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、終了。はい、答えは大分。なんで大分。残念。終了。伸ばすタイプな、ちょっと惜しかったけどな、答え途中。正解は長崎県。長崎県。長崎県。うわあ。惜しかった。そうか。惜しかった。わあ。でもちょっと戸惑ったもん。なるほどね。長崎県。戻ったわ。そうそう。伸ばす。イエーイ、あいつ勝ったこの時間楽しい。わあ、なるほど。文句ないぞ。いや、ちょっとありますよ。ありましたよ、物言い入りました。物言い入りました。いや、でもスッと出てきてもおかしいなるもんな。そうそう、ほんとそう。ちょっと危ないです。じゃあ行くよ。そのラインの。さあ、そのラインいきます。もう今、謎も入ったことでしょう。それでは、その問題を読んでいきます。どんな漁師でも、決して捕まえることのできない白鳥ってなんだ？どんな漁師でも、決して捕まえることのできない白鳥ってなんだ？それでは、お考えください。制限時間3分です。よーい、スタート！どんな漁師でも、決して捕まえることのできない白鳥ってなんだ？漁師？白鳥？白鳥？白鳥？謎謎ですか？広漁師？どうした？どんな漁師でも捕まえることのできない白鳥。これ謎謎レベル6ですよ。マックス。マックス。この本のマックスです。中段からな。何でも文句言うんですよ。中段でいいや。うるさいな。うるさいな。1分経過です。どんな漁師でも捕まえることができない。どんな漁師も捕まえることができない。どんな漁師も決して捕まえることができない白鳥ってなんだ。こういったことない。どんな。どんなの。どんな。ちょっと顔見るね。顔色で答えます。ちょっとなるよ。海にいるのかな。1分経過。あと1分ですね。どんな漁師？どんな漁師で捕まえることができない。30秒前。何かさ、鳥がオフニルさん頑張ってって。何秒？クイーン。早かった。早かった。バレられてます。白鳥って英語で何やったっけ？そう。5、出ない。3、2、1、終了。終了。はい。志村け。違う。なんかそれブザービート決めようか。まあ結構わかりやすいけど、わかりやすいからああって思う。じゃあ延長するこれ。考えてみましょう。いやー難しいなぁ。じゃあ答え。答え。いきます。正解は、白鳥座。
星座です。これまずいな、これまずい、これまずい、これまずい、これはまずい、謎謎を絶対イライラしてるよ、こんな謎謎長座とかない。あるかこれは、あります、あるかあります、あ、容姿か何や、おったおったおった漁師だ、ここにいたおった。あ、でも漁師はたくさんあるのか、海もあれだよな、実らがわからんかったわ。おったずっと海やと思ってたよ。おったわ、漁師、うん、海、海、まあまあ、いいよ、うん、え、こっちの漁師やろ。え、ちょっと待って、あ、こっちの漁師、いや、ほら、どうや、いや、漁師ってこっち。俺、魚取る方が俺もそうやと思った。それしか俺も浮かんでこなかった。いや、どっちでも別に、いや、いや、でも、いや、でも、いや、全然ちゃうわ。いや、いや、海から離れんなって。あ、海から、そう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 、あ、ちょっと問題やば。いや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 、嘘やろ。漁師がんだら、なんか漁師ちゃんとやってくれたら、あの、待ってワイゼイちゃう。イントネーションおかしいよ。え、ちょ、どっちがね、魚の漁師漁師、じゃあこっちの漁師、漁師、嘘つけ、絶対に認めちゃう、どうに聞かんわけやつ。なるほど、ちょっと話しない、そうやな、5か6ぐらいでは、5、6ぐらいで決まりでもらおうかな。ちょうどねえな、ねえなないものもあるように言われても、口調だわ、あるんでしょ、口調だわ、あるんでしょ。はい、行きます。はい、決めてよ、次。はい、つけていると、食べ物を噛むことができないものってなんだ。つけていると、食べ物を噛むことができないものってなんだ。それでは。え、もう、行きます。はい。え、あれ言うてんの、謎の音やんな。謎の音。え、ま、じゃあいいですか、うん、もう一回問題言うてんじゃん。え、マジで、つけていると食べ物を噛むことができないものってなんだ。あ、違う。なんだろう、マスク。噛むやからね、でも。近いみたい。近い。お、え、近いってな、じゃあ、あ、でも、いいや、これ、じゃあこれもなしでいい。あ、うん。この中途半端やから。いや、答えは、仮面。仮面ね。仮面。あ、なるほどな。ちゃんとしてるわ、ちゃんとしてるわ、ちゃんとしてる、うん、大丈夫、そっからマスクとかマスクも、このマスクとこのマスクいろんなマスクあー、そうか、しゃべっちゃうかも、なんか言うの正解でもない、まあ、ちょっとストローやで、あんとやめでもマスクちょっと、あ、すごいよ、ぜひね、この後半のよし、どうしよう、いいね、やばい、やばい、ちょっともう決めたいわ、誰か抜けない感じ、そうですね、1時間半やってますから、いなもう、はい、じゃあこれいきましょう、荷物を預かってくれる恋ってどんな恋、荷物を預かってくれる恋ってどんな恋、それでは最終問題です、お考えください、はい、よーい、スタート、はい、恋ロッカー、正解、出た、早い、早い、これ早いよ、いや、なんかペンを置きましたよ、2人、ガリが2人ペンを置きましたよ、コインロッカーやったら俺分かるんだけど、コインロッカーいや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 、そんなん言い出したら、いやそんなん言い出したら感ない、ちょっとなぁ、すみません、聞いてよ、フライド高いなぁ、ふくぅやな、ちょっと下ネタシートにしてください、しりとりな、そうだな、しりとり、しりとり、下ネタしりとり、ちょっとさ、下ネタ、ごめんなさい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 、しりとり、ちょっと風間つくん出して、ちょっとさっき、あ、出てたやつもあるやろうから、ちょっと出して、ちょっと待って、下ネタしりとり、下ネタなぞなぞというのが、この世にはある、へぇ、めっちゃ楽しいよ、合コンで伝えるであろう、じゃあ、1個。ウォーミングアップ的な、ウォーミングアップで、この間、ちょっと今日、この間出しとく、マジで、ああ、濡れてないと痛くて入らないものなんだ、
触れてないと痛くて入らないものが。ピッチだろ。いや、じゃあそんな言うてええの。いいよ。ええ、いいよ。言っていい。全然いいよ。全然いいよ。正解どうぞ。謎謎やけど、なぜ言うてんの。いや、でも、謎謎やから。あ、そうか、そうか。普通じゃないわけよ。ちなみに、ちなみにね。エロ質問と答えじゃないから。触れてないと、痛くて入らないのですよ。ちっちゃかったね。大きめの声で。インテリア。インテリア。数の多いやつな。インテリア。インテリア。それじゃないのか。インテリア。何式のか。インテリア。インテリア。濡れてないと痛くて入らないもの。濡れてないと痛くて入らない。綿棒違う。いい問題。これ本当いい問題。ほら入れたことある。いいな、この人の。まああるか。お前でもたまに入れん。俺しょっちゅう入れる。はい。お。あ、わかった、はい、俺も。え、じゃあ。コンタクトレンズ正解。よしそれそれそれ、それ、ほんとに。怪しい。怪しい。じゃあ最後、それ、100点でいいでしょ。よし、100点でしょ。うん、そうしよう。こう。じゃあ、これね、とりあえず、じゃあ。よし、行こう。じゃあ、もう行こう。もう締めんとな。本当に最後。本当に最後。本当に最後なんだね。言いますよ、じゃあ。触ると柔らかくて、とても気持ちよくなる、くで始まって、つで終わるもの。これなんだ。エロいなぁ。触ると柔らかくて、気持ちのいいものです。で、最初の文字がく、最後の文字がつ。触ると柔らかいやろ。でも、くが始まって、つだろ。くで始まって、つで終わります。まあ、ものとがあろうって気持ちいい。触ると柔らかくて気持ちいい。触ると柔らかい。触ると柔らかくて気持ちいい。さから始まって、すで終わるもの。くで始まって、すで終わるものとか。え、くで始まったのか。あれですね。やらかい。普通はこれやろ。まあまあまあ、そうです。普通はね、やらかい。あれ、なんなん。医学的に言うから、やらかいんだろ。そういう、でも、これは絶対答えじゃないから。あ、そうか、そうか。そんなわけない。気持ちが良い。どう触るか。それは触った側が気持ちいいんですかね。これは触った側が気持ちいい。なるほどな。今だ、誰か測ってる時間。あ、測ってます。今どれぐらいですか。5分。ちなみに文字数はこうでしょ。まあそれぐらいです。それぐらい、5、6時です。触ったことある？え、触ったことある？まあ、人によりますね。触ったことある人もいるし、ない人もいます。俺は？人によるあるかもしれない。なんかその、有名な件とか有名な県。これが有名な県。でも、まあどこでも触れるっちゃ触れる。どこでも触れる。
10秒前。結構狭い答え。答え。ちょっと狭い。狭めの。クーツーだからな。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、終了。終了です。わかりません。あーとか言われたんだよ。わかるんですか？何？お、高田さん。クシャップの違います。正解は、はい、クリネックス。クリネックス？クリネックス？いいティッシュ。いいティッシュ。いいティッシュです。いや、出るなぁ。それは、それは、それはファック。それはファックだよ。もうちょっと、ライトのやつ。もうこのままで数秒で、数秒で。早押し問題になっちゃう。じゃあ、のエロ、なんだろう。ブラブラするものです。で、人によって長さが違います。3文字で、最後はポで終わります。さあ、これは何でしょう。ポで終わる。3文字でポです。ポで終わる。お坂田さん。3本。正解。うわぁ散歩で出たこの速さ腹立つなぁ。やったぁということで。やったよいしょ、坂田さんです。最後や。いやぁ、マジかさすが謎だぞ。これでやっと。エンチの謎強いって。国民1年間食わせていけるわ。国語。いや、いつかちょっとトーナメントとかしたな。ちゃんと、ちょっとね、年末やろうじゃん、もうね。マジでやる。おい、これやる。エンチなお父さん。そんなこと言うけど、今もう企画段階で、24時間謎なの。うわぁ、なるほどね。ニコ動で、公式で24時間謎謎やるの。だから、吉本の公式で24時間謎謎やる。どうしたんやろ、あいつら。どうしたんやろ。もう、せめぎ合いやろ。いや、謎謎なくなるよ。クイズとかなってくる。ほんとね、行く行くは謎謎嫌いになる。嫌いになるな。謎謎嫌いな人おらんやろ。ほんと嫌いになるぞ。これね、いざやるとちょっとやっぱ楽しい。楽しい。で、ゾーンでやってしまうやり方だ。ちなみに正解率でいうと、坂田君23問中8問、宮本君が15問中2問、ふにゅう君が12問中2問、まあ、他の人が答えたっていうのもあるんですけど。じゃあもう、こいつが一番正解率。まあ、そうですよ。俺が23問中8問。8問。っていうことは、3割ぐらい。まあ、それ1人の3問入ってるんだ。天才だったら。そうだな、1人の時。まあ、1人の時なんて、1人で喋りながら答えるから。サマッポン、サマッポン。ただ、ありがとう。いや、これでね、ナズナズを認めて、いや、そうやね。え、なんかナズナズあるなと思って聞くれてもいいじゃん。あー、絶対来るから、日本に。ナズナズブームが。こんなクイズしちゃったら。あの、たぶん1回は、1回は特番ある、絶対。アーキスとかと同じか。そこを狙おう。そうだね、謎謎だよ。いつか来るであろう、謎謎特番。日テレとかでありそうな謎謎特番。その時には、謎謎言い終わる前に答えるみたいなことだもんね。ゲームはさ、ほんまに。あまるまるだ。あまるまるだよね。懐かしいわ。ということで。はい、というわけで、今後も謎謎で。意外に1時間半で。いや、本当に。やりましたね。いろんな疲れた状態。さっき、ちょっとちらっと言っちゃったから、言えばいいや。あ、そうですね。まあ、100% だとわかんないですけど、いいですか？ああ、そうしてる。あ、今ちょっと待って、追加が一瞬止まった。ちょうど30分。とりあえず構想をね。構想を練っていたら今後。ちょっと待って。なんか、繋いでいて。
誰も見てない。ああ言うと何人も誰も見てない。30分切りちゃった。誰も見てない。本当にね、大入り作業日はいつやるの？最終日。いや、どうなんだろうね。一回やる感じになったけど、途切れたよ。ちょっともう、あれなんじゃない、多分。うん、いや、この間でも、ランパンプとデートしたけどさ。うん。いや、いや、したいね。まあ、したいのは分かるけど、何ランパンプスとデートって。あ、ランパンプス二人が飯行こうって言って、おう。って、で、いろいろゲーセンとかで、めっちゃ遊んだよ。え、なんその一日遊びにデートしよう。何やったっけ、なんかの時やな。なんかウィリエとかって使われてたでしょ。あ、ジェットギング、ジェットギングやな。ジェットギング終わりやな。この間うちにだってランパンプス12時間あったぞ。2人で。あ、すごいな。すごいな。すごい。将棋して、先に俺に出て帰ってきた時にはもうないわ。へへへ。怖い。将棋にハマってるって言うから。将棋に使ってるし。4人だけど。さあ、それ6人で飛行機。本当にわざわざこんな狂気じみたまま。ついさっき告知したばっかりこんなに来てくれるとは。5人。今後ね、これ、普通のちゃんとお笑い企画もやりますんで、はい、普通の時もね。ただ、メインは謎謎で。公式のやつで、本当にちょっと謎謎を極めれるぐらいのやつまで行きますから。はい。お願いします、皆さん。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、どうやるんですか。はい、いいと思う。はい、じゃあ最後なんか僕もやるから。最近あるマネとか。あ、はい、じゃああります。最近してないですか。夢で見た使えそうなギャグ。夢で見た、本当に夢で見た。ジョン・レノンみたいな。お若いギャグね。起きた時に、あ、はい、僕ができてるじゃあ僕が似てる動物。牙が生えて、爪が生えて、たてがみあったら、ライオン。どうもありがとうございました。また、30分後に。